してエキシビションマッチは私たちに負けてしまいました。やはりあなたとの試合は楽しくなるわね、ミホさん。ダージリンさん、そんな。改めて振り返ると大変勉強になります。僕だ、火星がたくさん必要なのであります。まあまあ、みんなの個性が出ててエキサイティングな試合だったと思うよ。そうだね、KV2 や B1 の戦法なんか普通の試合じゃまずやれないしな。ああ、お互いの作戦に戦術、見どころの多いいい試合だった。はい、有意義な時間でした。黒森峰も参加したかったですね。そうだぞ、今度やるならぜひアンツヨも呼んでくれ。そうっすよ、食い物のことならアンツヨに任せてほしいっす。そっちじゃないと思いますよ。はあ、やっぱり参加すればよかったのに。大洗を走るのは面白そうだよな。何でも参加すればいいってもんじゃない。一つの風に乗ってしまったら次の風に乗れないかもしれないからね。そっか、この試合で戦車が壊れちゃったら次の試合には出られなかったかもな。カチューシャの偉大さ、よくわかったでしょ。ミホさんに勝ててよかったですね、カチューシャ。ミホーシェよりカチューシャの方が強いんだから別に嬉しくなんてないわよ。なんだクラハラ、何笑ってんの。皆さん楽しんでくれているようでよかったですね、西澄殿。うん、うまくできたかわからないけど、みんなとお話できて楽しかった。やあやあ、なかなかいい盛り上がりだったね。後半もこの調子でよろしく。みんなお疲れ様、飲み物と食事の用意ができてるわよ。午後の部までしばらく休憩だ。緊張もしただろうからゆっくり休んでくれ。はい、ありがとうございます。はあ、やっと休めるよ。なかなか大変だったな。美穂さん、お茶の用意ができているのだけど、ご一緒にいかが。アンコーチームの皆さんの分も用意していますよ。まあ、それは素敵ですね。ちょっと待て、こっちもちょうどパスタが茹で上がったところなんだ。まずはこっちを食べていってくれ。食事ならサンダースだってたっぷり用意したわよ。みんな食べていって、アメリカンサイズでもてなしちゃうわよ。ちょっと、日本車は私とボルシチ食べるんだから邪魔しないでよ。重たい食事ばかりでは辛いだろう。黒森峰名物のノンアルコールビールで喉を潤していくといい。食事に合うのはコーヒーじゃないかな。地破壇名物はありませんが、私たちともぜひご一緒にお願いいたします。いや、私たちモテモテですね。嬉しいけど、どの食事もカロリー高そうだよ。目移りしてしまいますね。やれやれ、これじゃ休憩にならんな。じゃあみんな、次は大学選抜との試合だから後半もよろしく。あ、分かっている。オーケー、次は私たちも参戦するから楽しみね。アンツヨの活躍も忘れるなよ。ま、仕方ないわね、付き合ってあげるわよ。喜んで行い、そして行ったことを喜べる人は幸福である。大洗は一時我々の母校でした、協力するのは当然です。午後からゲストも増える